コンディションチェックする上では便はすごく大切ですよね。自分からのお手紙なわけですよ、この便っていうのは、はい。じゃあその状態がどうなのかっていうのは健康の一つの指標なんで、これ見てもらいたい。メンタルを鍛えるって、心を鍛えるって結構難しいと思うんですけど、脳を鍛えるって考えると意外と楽だったりするわけですよね。もどかしさとか、辛い状況に陥った時にどういうモチベーション、どういう風に維持してたのかなとか、試合に出れない時とか、あ、そうですそうです。まあ、割とちょっと理不尽なことなんだけど、そうですけど、まあ確かにその一つは、なんで自分を試合に使ってくれないんだとか、まあ選ばれるものなんですよね。で、早い順に試合に出れるとか、上手い順に試合に出れるとかじゃなくて、このチームを勝たせるために監督はメンバーを選んでるんで、その、ピースの一つになれないんだって思った時には、やっぱり監督の求めていることをどれだけ表現できるか、それができてないっていうことなので、それ好き嫌いで別にもうしょうがないことなので、我慢するしかないですよね。それから監督が何を求めているのか、もっとこう考える必要がある。はい、で、これは年齢によって出れないとか言われちゃうと、ちょっときついんですけど、でもやっぱ変えれることから変えてみる。自分の良さを出すのは監督に言われたことをやってからやっぱ良さを出さなきゃいけないので、このあたり相性もありますし、半分俺のこと見る目ないなって思いながらも、半分やっぱ自分の責任でもあるので、これをね、バランスよく日々のトレーニングに打ち込む。でもサッカーの場合は、そのチームがダメでも、他のチームが必要としてれば取ってくれることもあるので、いろんなチャンスが転がってますね。なんかやっぱ陸上とサッカー同じスポーツでもすごくそういう面は、面ではかなり違うなと思いますし、この話の前に話してた時もサッカーは失敗しても取り戻せるチャンスが試合中にまだあるけど、マラソンってないよねみたいな話をさっきしてたんですけど、確かにマラソンはもうダメだなって思った時にはもう絶対ダメで、あとは地獄へのゴールが地獄へのゴールその時間というか、過酷な、もう結果出ないと分かってるけど、体もきつい中ゴールを目指す時間が始まっていくんですけど、なんかサッカーはやっぱその試合の時とかでも失敗した時にやっぱ切り替えないと、もちろん次のチャンスは来ないと思いますし、その試合中に失敗した瞬間にすぐなんかどういう気持ちに切り替えるというか、頭がどう展開していくのがいいですかね。切り替えようって思っても、やっぱり残ったりするものもあるんですよ。でもサッカーってやっぱ一人で戦ってないので、勝ったら全員の勝利だし、負ければ全員の負けなんですよね。だからこそこう仲間に助けられることもあるし、仲間を助けることもあるし、それがチームスポーツだと思っていて、だからこそ自分のミスで負けたっていう時は、相当辛いですよね。その自分だけ、自分だけ責任を負えばいいやじゃない、なくなってしまうとか、でも逆にね、お一人でやられてるってなると誰も助けてくれないじゃないですか、これは辛いなって僕は思いますよね。特に僕は上手くなかったんで、サッカーが周りに助けられる選手だったんで、そういった意味ではなかなかね、マラソン大変ですよね。大変孤独ですけど、なんかそれぞれやっぱり大変な部分って違うと思いますし、その失敗した、負けた、例えば負けちゃった試合の時ってどれぐらいで次に向けてなんかこう気持ちがクリアになってくるのとか、どうですかそれは。サッカーは、1週間に1回試合来るんですよ、だから勝っても負けても一旦フラットに戻すんですよね。だから常に試合に対して、ピーク持ってきて、もう1回そのオフにして、でもう1回新しい試合だと。で、僕の監督の中で、素晴らしいことを言った人がいて、試合の翌日、君たち素晴らしいプレッシャーと、4対0ぐらいで勝った時に、もう君たちは素晴らしいと、ファンもサポーターもメディアも君たちのことをこんだけ称賛してるんですよ、いや素晴らしいと。だけどな、
次 の, あの週末の試合勝てる保証は一切ないんだと、はい、だから今からしっかり練習するぞって言うんです。あ、だから結局その勝ったことに対していいことはいい、はい、もちろん認めるんだけれども、はい、次の試合に勝てる保証一切ないんで、はい、でまあ気持ちフラットに戻す、はい、負けてもそうなんですよ、はい、負けてもいやあのこんな風に言われてるけど君たちあのしっかりとトレーニングすれば翌週あの勝てるな、はい、こういうメンタルをあのしっかりと整える、でそれをしっかりできるのが監督だと思うんで、あ、まあ、そういう優秀な監督に学ぶっていうことは多かったですけどね。どんな時も気持ちの戻ってくるところは一緒で、うん、次の試合に向けていくっていう、そうですね、が大切ってことですよね。でやっぱ自分の中での基準を作るってことが大事かもしれないですね。あ、はい、うん、だからあの一喜一憂しないことも大事だし、はいはいはい、でもそれって目標があるから、まあ、そこに向かっていくだけだと思うんですよね、はい、だからその一つ一つの日々のことであんまりこう浮き沈みしすぎても良くないかな、はいはい、ちょっと遠く見ながら、はい、でも僕ね遠く見ながらとかいう話だったんですけど、先日やっぱりこう目標高く持たないとダメだって言って、はい、空を見ながら歩いてたんですよ、はいはい、そしたらこのぐらいの段差につまずいたんですよでやっぱ足元も見なきゃダメだなって思いましたよね。なんかその目標の立て方とかもすごく、まあ、人それぞれだと思うんですけど、うん、僕なんかは高い目標を立てながらも近い目標というか、うん、う達成できそうな目標も立てて、それをクリアしていって、まあ、ほんと半歩ずつですけど半歩ずつクリアしていった先にその大きな目標に行くのかなと思うんですけど、うん、まさしく僕、はい、もうそれが一番その近道かなと思って、はい、結局その目標を立てた時に、まあ、僕の場合サッカー選手として目標を立てたのは高校2年1年生の冬だったんですけど、はい、2010年のワールドカップに出る、はい、もうこれ決めたんですよ、はい、そうすると何しなきゃいけないかっていうのはね、はい、出てくるじゃないですか、はい、でそういうのをこう細かくこう分けて、はい、まあ、今の仕事であればそれをこうタスクに落とし込んでいくみたいな、でそれを評価しながらこう進んでいくみたいなのは、はい、まあ、どういう道を歩みにしても一緒なのかなと思いますし、はい、で亀田さんのここの目標はなんか僕もずっと東京オリンピックだったんですよ、うん、でも、まあ、東京オリンピックっていう目標が今なくなってしまって、うん、であの今ちょっとここの最大の目標を探してる最中です、うん、なるほど、はい、いやずっとかけてきたからこそ、うんうん、ちょっとそれがなくなった時に、じゃあ次の目標ここだねみたいな風には今自分自身もできてないので、なるほど、ね、まあ、アスリートとしては今ちょっと難しい時期にいるんですけど、うん、はい、いやでも僕の、ね、経験で神野さん の, あのどのぐらいこう参考になるか分かんないですけど、はい、僕2010年に設定したんですね、はい、ワールドカップ僕もこれ出れなかったんです、はい、出れなくて、はい、もう吐いたんですよ。もうほんと2008年ぐらいの終わり、9年、10年、11年もうめっちゃ苦しかったんですよ、はい、でも2012年から2015シーズンの4年間が一番サッカー上手くなったんですよ、はい、上手くなったんですよこれ、はい、ファンとかレッドサポーターの方いたら、はい、あいつ一番伸びたの30歳からだぞっていうのがあると思うんですけど、目標の立て方とかやっぱ欲求って強いところにあればそこに向かう力すごい強いと思うんですけど、はい、それは、自分の人生を豊かにするための手段でしかないと思うんですよ、その目的、うん、はい、目標みたいなのって、はいはい、だからでそっから先じゃあ何が起きたかっていうと、あの本当にサッカーが楽しくなったんですよ。やっぱ目標を目指してる時って苦しいですよね、はい、苦しい時の方が多いです。そう、設定やっぱ自分でしてるものをこう、はい、でもそれが僕はトップアスリートだと思うんですけど、はい、でもそこから何が変わったかっていうと、まあもちろん監督とかいろんな環境もあるんですけど、朝起きた時にやっべサッカーしてって思ったんですよ、はい、それまではやっぱお金もいただいてるし、はい、プロとして、はい、っていうのあるからもうやることとかタスクとかもすごいあったんですけど、朝起きてサッカーやりてっていつぶりだろうと、はい、子供の頃に、はいはいはい、ボール蹴った時で一緒だと思ったんですよ、はい、できっと神野さんも、はい、走ってるのが大好きだったっていう時と、はい、やっぱ目指す時ってまあ同じかもしれないし、はい、まあ、楽しそうに話してるし走ってるんでいつも、はい、楽しんでるのがありますけど、はいはい、なんかねその先にもしかすると面白い世界が景色が待ってるかもしれないなって、はい、ちょうどなんとなく思いました、はい、今まさにこう僕は目標のためにっていう頑張るっていうことにとらわれすぎてて、純粋にその走ることの楽しさっていうところには
最近こう気づけてないっていうか、うん、部分だと思うんで、今本当にケイドさんがおっしゃってくれた、うん、こう位置に今いるのかなと思うんで、こっからどうなっていくかは、うんうんうん、まあ、自分次第だと思うんで、はい、僕もこう走るのが楽しいとか、うん、またそういう思いになれるように、うん、まあ、なれるようにっていうのもまた変ですけど、うん、だから今こう頑張れば、やっぱこれまで頑張ってきたものも今終わらせちゃうってやっぱもったいないですし、うん、ここで頑張り続けることで新たな境地に行けるのかなって思うんで、僕もそういう気持ちでやらせてもらいたいです。もう頑張ってほしいですね、はい、ありがとうございますね。亀野さんも多分なんとなく腸内環境大事だなって思ってもらってると思うんですけど、はいはい、もう自分自身でね、体感されてるんでは分かると思うんですけど、一般の皆さんにとってもすごく大事な話なんで、はい、ぜひね、オーブベースっていう商品売ってるんで、あ、はい、それをね、飲んでいただけると、はい、腸内環境を整う、多様性が高くなって酪酸菌も増えるので、はい、そうすると神野選手のね、腸内環境に近づけるかもしれないんで、ぜひオーブベースの方皆さんここですなんすね、ここです貼っておきますので、あ、すみません、はい、ありがとうございます、はい、じゃあもういいんですか、この喋り足りないけど、喋り足りないですか、喋り足りないよ、まあ、サクッとというか、はい、わかりました、はい、はい、今回は元サッカー日本代表の今オーブ株式会社代表取締役である鈴木啓太さんと対談させていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。